こんちゃん、こんばんは。まだこんにちはか。どう？元気してる？めっちゃ降ったな。こんちゃん元気してるかい？ちょっと水入れるな。待っといてな。きなこちゃん、元気かい？こんちゃん、みんな元気？元気してるかい？おー、いい感じ。スマホやと楽やな。結構でも自然な色合いで写ってるのかな。おお、珍しいやん、こんちゃん、そのコース。こんちゃんいつもと違うやろ、カメラ。もうちょっとこっち来て。あかんか。そこ飛び乗って、飛び乗って。無理か。こっちゃん泣いてるで。大丈夫？おはよう。はい、こんちゃん、晴れたな。あれ、なんか色変わってない？ああ。ふわふわやな。なんか茶色くなったっぽい感じがするけど。なんか顔の色やっぱり全体的に茶色くなってるで。こんちゃん綺麗になったな。雨のシャワーで綺麗になったんかな。色変わってるって絶対。くまさん元気？やっぱりやな。こんちゃんそれ汚れてんのかな、顔が。汚れてんねやろな。ちょっと白っぽいところがなくなってるもんな。
こんちゃん、ちょっと。どうぞお先に。足音聞こえる。マサおいで。おお、近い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 。開いてしまうか。おお。こっちは竹の上に乗って。そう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 。おお。あれそこ不安定やろ。先行ってほしいん。クマさんめっちゃ凛々しいやんか。